で、なんか口だけじゃなくて頭の中でずっと固定概念になってて、そう、よくわからったわ。ハンドルバーガーまあ、そういうタイプになったあれケチカンでも乗ってるの？ああ、乗ってるそのいや、フランサンゴ買ったばっかだああ、そうだボーナスの取り寄せで使ってたんだ早い早いボーナスの半分ぐらいだったからあれ、面接はいつ2月の7日かなあ、同じだ、うん、これ9時15分の早いんだよ確かに、ね、こっちを支援したら今もやっと工場の名前あったからそこあいつらだったと思うまあ、受かんなかったら受かんなかったら多分問題になるから動画受けそうするとみんな2代目とかハケちゃんなんで小竹さん小竹さんの昔から丸山に小竹さんのそれで、本当は1回落ちたら応募するつもりだったけど3回ぐらいになったああ、聞いたね、その話は聞こうじゃん志村の2代目佐竹ちゃんも佐竹さん昔志村にいたからまさか割れてくる経歴が一番すごいたまにはどうぞ4月下旬にユーヤが会われたじゃあ実際に一緒だから斉藤さんと花屋さん36歳あ、そうなんだ。今から充電しに行くかどうかみたいな。で3人で行ったのに、3人で行って無理だと思って、2人リーダーと、リーダーと、うん、元々の電話を行って、それぞれで、またリアルの人から出向で来るんだけど。また追加するぞっていうか副リーダーも受けたらしいうわっ元々 DR 6人でやったの6人で最盛期は12人しかも全員精鋭だよ最強で最強の軍団だったんでそんな無理だよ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 